加瀬ギブアップ団子を取りに行ってきます。さあ深瀬でケチョンケチョンやったんで団子をします。みんなが釣った反応を見てワイワイ言うてただけでした。賑やかやった。第一章は終わり。深いとこの棒浮き、棒浮きの釣りは僕には無理でした。さあやっとなんかこの自分の周りがいつもの景色になったな。ちょっと進化したけどな、ここら辺が。そうだろ、ちょっと進化した。あの椅子に座らないようになっただけに、うん。おお、やっと棚が取れたぞ。さあ昼飯の時間。あ、団子買いましたよ。はい、さあ今団子取りに車まで行ってたんですわ。よっしゃ。やった。やっ、あ、徳田君の浮き引っ掛けたかな。うん、やった。徳田君、五投目です。やっぱり団子ですよ。やっぱり団子ですよ。やっぱり団子ですよ。でも徳田君の仕掛けについた魚、徳田君の魚じゃわけ。お、ほんまや。あ、やった。連続やな、そっちと。もうそういう時間です、時間。やった。あの苦節4時間半の深瀬は何やったんやろ。綺麗やね。これはもう徳田君前編後編やな。いけるよな。ねえ、前編あんだけ周りが釣ったはんやから、はい、うん。滋賀県琵琶湖行ったら知らない人ないねえ大将。え、滋賀県の琵琶湖行ったら知らない人ないわな。いや、もう僕らみたいな年寄りはダメですよ。なるほどね。ブラックバスの餌が無傷で帰ってくることがあるさかい、ちょっと待ってまうねんな、うん、ひょっとしてって思うさかい。あ、よっしゃ、あららららららら、らあんだけまで当たるもんな、うん。だからこの道具の配置にたどり着いたから、もう進化系やこれ。この折りたたみのこの箱便利やわ。あ、うん、この裏返したら台になる先に。ほって持って歩く時邪魔ならへんしな。
クーラー座ったら団子が低くなるやん。そうね、ほんならそれで考えてて、なんか下引くもんないかいなぁ思って、ちょうど高さも良かったし。だからこの間からは的って決めた時、あのムキエビちょっとつけて、はい、ほんでオキアミ刺して、でオキアミ取られてもムキエビが結構残るさけに、ほんまにこのムキエビはもうええわ。これで冬にグレがこれでも釣れたらもう一匹のエビの身から刺し餌あれもな、6個か8個ぐらい取れるもんな、ハサミで切ったら。みんな若い子はみんな釣っても、今今日初めてカニつけて、カニ、うん、だからフグがモソモソしおるかもしれない。フグカニ大好きやもんな。生のオキアミが綺麗に残ってきて、さあ今から常日頃せえへん時間になったぞ。未知の世界、いつもやったらもう竿を畳んでるわ。うだうだ片付けて3時前には駐車場に行って、よっしゃ、入るときはほんますんなり入るねんな。やったーやったー。なんだ、俺も下手しまおうと思って。岩のせよいしょ。入るときはほんまにスーって入るよねんな、ね、不思議やな。あんなげえさ取らんと、あ、綺麗とこかかったろ。センター気持ちいいね、このセンターがかりが。やった、深瀬の敵討ち、深瀬の敵討ち。でもあれ深瀬でも餌戻ってくんやから、そこまで行ってあれ待ってて同じように入ってもええ思うんだけどな。そうね、おう、でもやっぱりあのマキエとうまいこと追ってへんのかな。やっぱり団子はその分な。徳田君が浮きを取ろうってすると当たらんよな。
徳田君、あれや、悪いけどな、これをちょっとアップで撮って、はい。これショートホップ、タバコのもう空箱ね、ジジイヘビースモーカーやから、この外箱を、外箱をこれでほぼ3等分、ほぼ3等分します。でこれをちょっと置いといて、でこれ中箱、中箱でこれをね、真っ二つ、真っ二つにこうやって折ります。真っ二つに折ったら、次これをまたもう半分、もう半分こうやってね、ほら山形に、山形に折るんですよ。でね、山形に折ったやつを一回開けて、でここをね、切れ目をここへ、でまた反対側から切れ目を、で片方の方も同じように切れ目、同じように切れ目で、これを先の山型にして3等分したやつ、この輪っかになってるやつをここへこうかぶすんですよね。ほんでこの反対のやつをこっちへちょっと出しとくんです。ほんで今度またこれを今度反対側にこうかぶして、ほんでこいつもここに、でこのもう一個のやつもここに、この隙間へ入れてね、あこういうこんな感じだね、こんな感じで組んで、ほんでこの残りの一個、残りの一個を上からかぶせる、うん、ほんでこんな感じにするんですよね。ほんで次こっちをハサミでちょっと R つけてカットして、カットしたやつをこうキュッてへしゃげる。ほんでこっち側のやつは斜めにカット、斜めにカット、まあこれでほぼちょっと想像はついてきたでしょ。ほんでここをちょっと折って、ここをちょっと折って、ここをちょっと折って、はい、ほらショートホフの箱で亀が出来上がった。でこの亀のすごいとこは何やいたら、泳ぎよんですよほら亀のすごい、これね、セロテープとかでここきれいに留めたらね、ほらほらほら亀が泳ぎよ。これがねショートホフの箱を使ってね、ジジイの暇つぶし。でも30年以上前にリッククラウンのバスマスターのトーナメント行ってる時にね、リッククラウンの子供とかにやってやると、ギドとこの息子やらもうキャッキャ言うてるね。
面白いでしょ。ほんで、あのタバコ吸わへん人はね、森永のミルクキャラメル、あの箱でできますわ。じいさんの暇つぶし、魚釣れへんかったらこんな人遊んでたんです。よし、開けた。ティーヌーや。ティーヌーク。よっこらせ。よいしょ。やった。徳田君、4時半ぐらいかな、はい、今あの濡らしてる団子なくなったらやめるわ、はい、ほんまに穏やかやったね一日。よし、これ最後にしよう。最後だ、行ってこい。全然飛ばへんかった。最後が全然飛ばへんかった。ああ、向かい風になってきた。さあ、これで片付けよう。あった。ああ、よく遊びました。結果、ぬか団子が釣れてしまった。結果はぬか団子が釣れてしまった。な、みんな何やかんやでな、よかったら来たはったでしょうね。うん。やっぱりここの秋は楽しい。